砂掘りの森田光也です。ということで今回は全日本スキー技術選手権大会に向けて実践練習やっていきたいと思います。で今回はこちらエイブル白馬五竜飯盛スキー場に来ています。こちらのスキー場のディスカバリーというですねコースがある。ありますね。ありますよ。そこって結構ね技術選プレイヤーたちには絶好の練習コースになっているので、そこで今回は練習していきたいと思います。で何が練習になるかって急斜面なんです。相当急だよね。相当急です。で全日本スキー技術選手権大会はやっぱり日本一スキーのテクニックを競う大会でもあるということから、今回の全日本スキー技術選手権大会はルッツで行われるんですけど、結構急斜面があるみたいなので、まあ、いわゆるタイガーというコースですよね。あそこは非常に急斜面として有名なので、まあ、それの対策それに向けた練習ということで滑っていきたいなと思います。で今回練習をメインでするのは大回りの練習とあとはコブの練習、この2つをメインに、練習していきたいと思います。ということでいきましょう。はい、ということで、ここから、ディスカバリースポーツというコース、これ大体中間斜面ぐらいじゃない？そうだね、全日本では急斜面の他にこれぐらいの、まあ、中斜面ぐらいのバーンも大会のコースとしてあるので、ちょっとやっぱその中斜面での板の走らせ方、そこをちょっと練習していきたいなと思う。はい、はい、なのでちょっとこのバーンでその中斜面のこう板の走り方、ちょっとそこら辺を意識しながら行きたいと思います。
はい、エーブル白馬五竜飯盛スキー場のこのディスカバリーというコースで、たくさん練習してきました。今回は大回りとそしてコブだね。コブはまあなかなかその半日みっちりっていうことが少ないので、今日相当滑れたなというふうに思います。コブはね、特にやっぱり滑る本数というか、滑れば滑るほど上手くなるかなと思うので、こういう時間があるときにというか、練習がちゃんと取れる日に、たくさん滑れたのはすごい良かったね。そうだね、うん、ということでこんな感じで終わりたいと思います。この動画がいいなと思った方、チャンネル登録と高評価のほどよろしくお願いします。